人によってね、はい、そのゴールに近い人だけを見てしまうというね、あそのうちにやっぱりどうしてもあの全体を見ないで一番フリーな人が使われてないですね、今もね山口が全くフリーですね。さあ7になっける、今度のシュートはどうだ、また正面ディフェンダーに当たる、落ち着け、西田決めた、やっとの思いで西田のシュートが決まりました。前半の45分を回ったところ、日本がやっと入ったのは嬉しいんですけども、まあ、これからねぜひ、はい、もう前半はこれで終わって、ハーフタイムに冷静に休んで、もう一回その今度は 1-0 の余裕でね、臨んでほしいですね。三浦さん一言どうですか、やっと入りましたが、マカオ戦にね非常に好調であったフリーキックの数がね、まあ、ここで2点ここで取ってくれてホッとさせるっていうね、フリーキックでぜひやってほしいですね。そうですね、日本を先日のマカオ戦で決めました数です。壁さえ越えれば得点になりますね。壁は7枚、その上を越えた、決まったやっぱり数今日も決めました、見事なフリーキック。ふもととか足元とかいうような意味があるそうですが、はい、頭の上を越えていきました。ちょうどいい、あの入れやすい壁じゃないですか、170以内の壁って、まあ、8000メートルを超える壁がお国にはあるわけです。さあ中田とね、七海を2人を変えましたけどね、はい、まあ、オマン戦を考えてやっていることじゃないかなと思いますね。オマーン戦を考えてというのはもうここで、はい、まあ、レイグラって言われる選手ちょっと休ませる、あ風今度はオフサイドではありません、2ゴール目風が決めました。代表50ゴール目このネパール戦で決めました。さあ見てみましょうか、秋田か、そうですね、はい、望月がややヒールパス、ここのスルーパスを出して打ったっていうね、はい、まあ、もう少しこういう展開も織り交ぜればよかったっていうのがやっと出たっていう感じですね、はい、真ん中か